令和2年の富士創価園に登場した新兵器について、令和2年の富士総合火力演習が終わり、映像等を見ていて今までに見たことない兵器がいくつかありましたので調べてみました。まず最初に60発です。このタイプの迫撃砲を近藤は初めて見ました。昔 M2 という60ミリの迫撃砲があったのですが、それとは全く違う新しい装備です。オーストリアのヒルテンベルガー社の M6C210 コマンドを輸入しているようです。ライセンス生産ではないと思われます。水陸機動団の装備品には入っておりましたので、水陸機動団ではすでに装備されていました。しかし創価園では初登場と思います。今回の創価園では富士共同団の偵察部隊が装備して実弾射撃を行いました。共同団ではない通常の師団、旅団においては偵察戦闘大隊の偵察中隊に装備されるものと思われます。陸上自衛隊では即応機動体制に移行すべく、各師団の偵察隊と戦車大隊を統合し偵察戦闘大隊に改編中です。この改編に合わせて装備を進めているものと近藤は考えています。偵察戦闘大隊は偵察中隊と戦闘中隊で編成されています。戦闘中隊は16式機動戦闘車、96式装輪装甲車を装備しており、105ミリ砲や40ミリ自動敵弾発射機も装備していますが、偵察中隊は火力が弱く、装備している87式偵察警戒車は25ミリ砲しか装備しておりません。そのため火力不足を補う目的と、敵を攻撃して偵察活動を行う際に 1km 以上の射程があり火力も無視できない 60mm 迫撃砲を装備したのだと近藤は考えます。迫撃砲を撃ち込んで敵を動かすためです。動けば部隊の規模や装備が偵察しやすくなります。迫撃砲がないとかなり接近しないといけないですし、直射火器だと位置も露呈しやすいので、直射火器で撃ってすぐに移動できるこのサイズの迫撃砲はうってつけでしょう。最大射程は 1.6km あり、榴弾、照明弾、発煙弾が発射可能で、重さは 5.1kg で非常に取り回しやすい装備です。次が対人狙撃銃 M24A2 です。銃口には自衛隊でいうところの減音装置サプレッサーが装備され、着脱式箱型弾倉も確認できます。 M24 は固定式弾倉のみでしたが、 M24A2 では着脱式箱型弾倉10発入りが使用可能となっています。これにより10回の連続射撃が可能になると同時に、装填にかかる時間が大幅に短縮されます。固定弾倉の場合は1発ずつ固定弾倉に押し込まないといけません。しかも5発までしか入りません。箱型弾倉であれば空の弾倉を外して次の弾倉を銃に装填すれば完了です。サプレッサーは皆様ご存知の通り音を小さくし、銃口から出る発砲炎マズルフラッシュを軽減する装置です。音が小さくなり発砲炎が小さくなれば、敵が発砲位置を特定しづらくなり狙撃手の生存性が上がります。狙撃手は位置がバレると一気に不利になります。映画でもそういうシーンがいくつもありますが、位置がわからない間敵は不用意に動くこともできず、当然ながら攻撃もできません。足止めされてしまいます。非常に効果的な装備なので、もっと早く装備すべきものだと思います。遅すぎな気がします。特殊作戦軍、特戦軍や特別警備隊、SBU などの特殊部隊は、連射可能なサプレッサー付きのものを別途使用しているでしょうが、当初奪回や敵占領地に飛び込むこともある空挺団などには、とても大事な装備ではないでしょうか。次に、1級式装輪 155mm 榴弾砲です。自衛隊が装備する初の装輪式の自走砲です。2021年より、
量産型の配備が始まります。今回参加したのは、開発時に生産され、共同団特化共同体に配備された試作車両となります。一級式は作員式の FH70 の後継として開発されました。射撃や陣地変換を素早く行え、かつ操作人員が8名から5名に減っており、機動力も向上しています。ただし砲に車両の重量が加わるため、ヘリコプターでの空輸は不可能となりました。砲や砲弾は救急式自走砲と同じ日本製高所製の52口径 155mm 榴弾砲となります。最大射程は約 30km、 長射程弾で約 40km となります。自動装填装置は装備されず、手動での装填となります。試作車両ではドイツ MAN 社の車両が使われていますが、量産型の同じ車両かどうかは不明です。これだけ自動車会社が国内にあるのに、この程度のトラックなら作れそうな気がしますけど、輸入しないといけないのでしょうかね。近藤の予想では、西部方面特化連隊から更新が始められると思います。今回の総火炎からドローンを使った映像もビデオに収められています。ドローン自体の映像もありました。師団が運用する中域用 UAV、 連隊が運用する教育用 UAV があるようです。まだ確定的なソースがなく申し訳ありません。運用している機体は JDXS11 という ID が振られているようですけど、あれこれ調べても機体に関する情報がありません。入札情報では、教育用は島津製作所さんの米国子会社が落札したという情報はありました。中域用については落札情報が見つけられず分かりませんでした。映像を見る限りは解像度はフル HD であると思います。ただしそれ以外の性能はさっぱり分かりませんでした。師団運用にしても連隊運用にしても、偵察部隊が使うのであれば、敵の位置情報をネットワークに転送して瞬時に他の部隊に共有できないと意味がありません。人が位置情報を再度打ち直してとか、映像から位置を推定してとかだと、あまり使い物になりませんが、大丈夫でしょうか。米軍では、小隊や分隊ごとに、手のひらサイズの UAV を配備し始めているようです。それらは、小隊分隊レベルで使うので、映像だけで十分で、簡単に持ち運びができればいいのですけど、師団や連隊の偵察隊となれば、そういうわけにはいきませんね。また、情報が入ったらお知らせするようにします。ということで、近藤が見た限り、4つの新兵器が登場していました。近藤が一番関心を持ったのが 60mm 迫撃砲でした。偵察戦闘大隊偵察中隊が、どんな任務を遂行しようとしているのか少し予想できて、個人的には満足でした。ご視聴ありがとうございます。今回の新防衛研究チャンネルはいかがでしたでしょうか。今後とも新防衛研究チャンネルをよろしくお願いいたします。コメントやチャンネル登録もどしどしお待ちしております。次回もお楽しみに。 Thank you for viewing. See you next time. Bye bye.